さあ、衝撃のね、結末を迎えたザマッチ2022から一夜明けまして、ちょっと軽くね、放心状態ですが、軽くね、振り返りね、していこうかなと思います。結果的にはね、ちょっと思ったよりも、自分はもともとね、実力自体は、拮抗はしていると思ってましたが、と、でも自分の想定よりもライズ勢が強かったなってイメージかな。その中でね、久村正志が勝ってくれたのは本当にでかかったですね。久村ありがとうって感じですね。これ本当、クラッシュ初参戦の時から言ってますけどね、久村は自分はもう本当にタケルのね、後継者はこいつだなって、クラッシュ初登場の時から言ってますけど、それくらい期待してるんでね、その久村が勝ってくれてね、よかったなって感じですかね。第3試合のちょっとリアムには本当にがっかりって感じかな。金子もなんかちょっとね、本調子じゃなかったっすよね。黒田風音もね、ちょっと自分の中で注目してたんですけど、風音が普通に強かったって感じですね。ちょっとなんか黒田がいいとこ出せなかったなって感じですよね。笠原中島は予想通りの試合結果で、サッタリは予想通りね、品刈宮山下戦はほんとマジでクソみたいな試合でしたね。パンサー和島もね、予想通りでしたけど、ベイナーの根性にちょっと感動しましたね。ヤーマン足沢ももう完全に予想通りの試合展開でしたね。中村ペタス、これがね、ちょっと意外でしたね。計量の時に、ツイッターでコメントはしたんですけど、計量の時の中村のね、仕上がりがすごかったっすね。それでちょっともしかしたらこれ中村持ってっちゃうなっていう話はツイッターでしたんですけど、計量前の予想はレオナペタスの勝ちでしたけど、試合始まってみたらやっぱり中村の仕上がりがすごかったっすね。ザマッチ終わってからしたんですけど、レオナペタスがザマッチ始まる前にね、僕の目標は、タケルですけど、もう今夜だけは、タケルのためにね、必ずこの中村アカウントの試合は勝ちますっていうね、ツイートをしていて、それに感動しましたけど、あのツイートを見たらよりね、もっと言ってほしかったなって思っちゃったな。でも、その中村のちょっと圧力がちょっと強すぎて、レオナがいけなかったっていうのも全然わかりますね。それくらい、中村勘の仕上がりがすごかったっす。白鳥ゴンナパーも予想通りですね。安保という山田も安保の勝ち予想してましたが、ただね、想定よりもやっぱり山田選手がすげえ強かったです。原口山崎選手ね、これ予想外しましたけど、でも山崎はもうちょっと行ってほしかったな、スタート地点で。ちょっと見合っちゃったのが敗因かなって思っちゃいますけどね。ただでさえも山崎に関してはもう一発も笑ったら終わりみたいなところあるんで、2ラウンド行ったらもうより終わりっていうね、ウルトラマンなんで、もう相手にそういう考える隙も与えずね、ちょっと行ってほしかったなと思ったんですけど。でも別に普通に山崎、原口に関しては自分同じくらい好きなんで、原口勝って全然良かったかなって感じですかね。カイトの入りに関しては、ちょっと心配が的中しちゃいましたね。その階級の差というか体格の差。それがね、ちょっと自分はすごい不安だっていう話はしたんですけど、拮抗している実力が、そのわずかな僅差の差が、ちょっともしかしたら体格がね、影響する可能性はあるって言ったんですけど、ノイリーに勝って欲しかったんですけどね、K1 の怪物ですからね。もちろんカイト選手も好きなんですけどね。カイトあっぱれって感じですね。そして、タケル VS 天心ですよ。もう入場からね、涙が出ちゃいましたよね、本当に。本当に旧 K1 時代からね、もう本当に K1 も K1 の初期の時代からね、見てきてさ、そのマサトの試合もね、本当に記憶に残るし、涙が出ちゃうくらいすごかったっすけど、その中にはね、山本キッドっていうね、もう過去も今後も現れないであろうね、もう超絶カリスマっていう存在が現れたりとかね、その時代から見てきてさ、一回格闘技がね、世間一般的には消滅してさ、自分はね、普通にキックボクシング好きなんで、クラッシュは見てきましたけど。でもね、初期の方のクラッシュの時は、ちょっと知らなかったっすね。途中からクラッシュしたんですけど。その時代からね、そのずーっと、第2次格闘技ブームがね、始まる前からね、もうタケルの存在していてね。そっからね、こう、第2次格闘技ブームがちょっとずつ起こってって、ライジンが始まってさ、那須川天心とかさ、タケルがずーっと勝ち続けてさ、その間にもね、別にタケル天心だけに関わらずね、いろんな選手がさ、こう出てきては引退してったりとかね、
そういう時代を見てきた中でさ、格闘技第2章のね、この最終決戦ですよ。那須川天心 VS 武尊ね。まあ前の動画でも話しましたけどね、自分は天心くんは小学生の頃からしてるんで、武尊はね、本当にね、クラッシュでずっとしてるし、まあ、旧 K1 からね、見てきた自分にとってはね、やっぱりこの武尊の方にね、やっぱ感情移入しちゃうね。気持ちはすごい大きくて。本当に一回格闘技がなくなってからね、こう格闘技をこう盛り返そうって頑張ってきた武尊の姿を見てきたんで、クラッシュの時代とかからさ、一回その第一次格闘技ブームが終わってからもね、格闘技を見てきた人たちはさ、本当に武尊の背負ってきたものの大きさっていうのはね、本当に多分分かってると思うんですよ。そしてついにね、開催された昨日のザマッチでね、まあ、ああいう結果になってしまいましたが、とりあえず第一ラウンドのさ、まあ天心のあの左フック、やばかったっすね。いや、本当に天才だよね。もう完全になんか、狙われたねって感じですよね。武尊に関してはさ、ちょっと、まあ、これは別に言い訳になっちゃうけどさ、背負ってきたものが大きすぎるのはもちろん知ってるんでわかるんですけど、背負ってきたものが大きすぎて、ちょっと硬かったよね。いつもの武尊じゃなかったっすよね。もうちょっとこう試合を楽しむっていうその感じ。レオナ・ペタス戦とかも、まあ、似たものはありましたけど、でもレオナ・ペタス戦よりもはるかにやっぱね、ちょっと硬かった。本当第3ラウンドみたいな武尊をね、第1ラウンドからいけてればね、よかったし、まあ、そもそも自分は本当に5ラウンドで見たかったですけどね。まあ、自分は本当にさ、試合見ててさ、泣いちゃったのはさ、2009年でしたっけ、マサトのさ、第1試合目が佐藤義弘、第2試合目がアルトゥール・キシェンコ。あの試合はね、本当に試合中に泣いちゃうくらい感動しましたけど、第3ラウンドのこの武尊の気迫はね、本当にあのマサト戦以来のね、試合中に泣いちゃうくらいすごかったですね。武尊の気迫ね。で、まあ、もう判定のね、結果はまあ、判定結果が出る前にもうみんな分かってると思いますけど、まあ、でもさ、この完全に負けが決まった瞬間の武尊のさ、あの表情とかさ、もう見てるこっちが苦しかったっすよね。そっからあの武尊がさ、あの東京ドームというか、入場ゲートまでこう去っていくシーン、マジでちょっともう涙が止まんなかったっすよね。まあ本当にね、こう、武尊はさ、こう、いろいろ言いたいこともあるでしょうけどね。まあそれなりにちょっとね、どうなのっていう、そういう試合条件もある中でね、この試合を成立させてね、もうそういういろいろ思うことも一切口に出さずにね、この試合をね、成立させた武尊にね、本当に感謝しかないですね。でも本当にね、武尊はね、命かけてやってたんで、もう言葉にできないしね、もう何も言葉をかけてあげられないですけどね、もう本当にね、たくさん食べて、たくさん寝て、ゆっくりしてねっていうくらいしかね、かけてあげられる言葉がないですね。いや、本当に5ラウンド見たかったっすね。武尊が負けた時のこの喪失感はね、半端ないと思ってましたけど、まあ、案の定でしたね。まあ自分は本当にね、この格闘技第2章のね、まあ主役はね、武尊だと思ってるんで、まあね、勝ってね、すべてが報われてほしかったですけどね。まあ格闘技ですからね、残酷なね、結果になったなって思いますね。まあ、本当に武尊はね、まあ、命を懸けてきた人間ですから、まあ、相当ね、こう、まあ、再び立ち上がるのはね、別に格闘技とかじゃなくて、いろんなものをさ、まあ、大なり小なりさ、こう、命を懸けたことある人はわかると思うんですけど、この命を懸けたものが、こう、崩れ去った時の絶望感って、そんな簡単にね、立ち上がれるほどな、ものじゃないんですよ。むしろ一生立ち上がれないくらいのダメージを負うんで、その、かけたものが大きければ大きいほどね、その反動っていうのはもう凄ましいんで、それは十分わかるんで。武尊はもう、まあ、こんなこと言ったらね、武尊ファンから怒られそうですけど、自分はもう 100% 武尊は引退すると思うね、キックボクシング。とりあえずね、本当にね、お疲れ様でしたって感じですね。で、次のステージが何になるかわかんないですけど、このキックボクシングのね、武尊はね、自分は本当にここで終わりだと思ってるんで、まあ、次のステージね、何をやるのかわからないですけど、その武尊をね、自分はね、応援してあげたいなって思います。まあ、とにかく今はね、もうたくさん食べてゆっくりね、たくさん寝て、もう背負ってたものがね、降りたんで、まあ、しばらくね、ゆっくりしてほしいなと思います。そんな感じで。
まあ、あとはね、那須川天心ストーリーですけどね。まあ、那須川天心ストーリーのね、行き着く先にはね、K1 にはもう一人のね、絶対無敵の王者っていうのがいたんですよ。このタケルの夢を食ったね、この那須川天心が進む先にはね、このタケルの思いをね、この受け継いだね、武井良樹がね、待ち構えているんで、このザ・マッチ、那須川天心 VS タケルのね、この戦いの物語の続きはね、那須川天心 VS 武井っていうね、まあ自分はさ、タケルはね、武の神様、武神だと思ってるんで、で天心はさ、名前こそ天の心で天心ですけど、なんかもう天に愛されたさ、ほんとまさに神の子っていうかさ、天心の心を神って書いてさ、天心みたいな。武神と天心の戦いだと思うんですけど、まあ、くしくもね、もう天心が進む先に待ち構えているのはね、また名前に武を持つね、もう一人の武神ね、武井良樹が待ち構えてるんで、夢の続きはね、そこでまた見れると思うんで、タケルの仇をね、武井良樹が打つのか、はたまた天に愛された男ね、神の子、天心がね、再び武神を食ってしまうのかっていうね、そのストーリーがね、また待ってると思うんで、まあ何年後かわかんないですけどね。また5年後とかそれくらいのスパになっちゃうと思いますが。まあ数年後にね、また夢の続きでね、楽しみにしたいなと思います。そんな感じで、どうもありがとうございました。